迫田沙織の美容チャンネルです。今日はですね、はい、なんとオーバーをちょっとやってみようかなと思います。そして今日一緒にバレーボールをしてくださるのはじゃーん、イエーイよろしくお願いします。ヨッシーさんです。よろしくお願いします。オーバーってそもそも何ですか？こうこれがオーバーですね、はい、まあトスとも言いますよね、はい、セッターがよくするトス、はい、オーバーパス、はい、よくバレエ教室させてもらうんですけど、小学生とか中学生とか今高校生のかな、あんまり小学生とかだったら飛ばないじゃないですか、力がないので飛ばないからこう一回ブーンって持っちゃうんですよ。持っちゃう。そう、ちょっと一回入れてこうやってパスする子が多いなっていうイメージなんですね、はい、でも弾くような感じで最初からやっていった方が後々楽だと思うんです。あ、でも最初から一回持つんじゃなくてもバーンって弾く、はい、なんか代表の選手とかで持ってる選手っていないと思うんですよね、うん、ちょっと飛ばなくてもいいので、はい、弾く練習で。わかりました、はい、やっていけたらなじゃあまず、はい、座っていいですか、はい、あ、まあ、ボールよく三角って言うんですよね、三角を作るみたいな、はい、三角、はい、三角です。で絶対におでこ、はい、おでこでボールを取ってほしいので、で顎を上げない、上目遣いでボールを見るっていうイメージでです、はい、とりあえずやりましょう、はい、このまま取って三角形作ってますか？そのまま持ってって、はい、おでこ上目遣い、はい、完璧です。完璧ですか？はい、これでできます。これでできますか？はい、もうここでポンです。はい、ポンって、まず1回やりましょう、はい、ピャって普通にピャって、はい、私も続きますね。え、はい、はい、頑張ります。じゃあ普通にオッケー、すいません、私がカバーします。オッケー、ちょっとよしいいです、オッケーです。おおいいですね。あ、オッケー、もう続いたので何も言うことありません。で、次はさらにかっこよくできるように、かっこよくしたいです。やりましょう、かっこよくしたいです。よし、じゃあ、はい、ここでキャッチしてください、ね、ここでこう来たら、はい、ここでキャッチして、はい、あ、で、構えはちょっと、あ、ですはい、だ、あ、で、フィリス、もう普通に、はい、そのままちょっと上で、はい、ここ、あ、OK です。かっこいい。ほら、おお。これですか？はい。わかりました。ですですです。そうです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 。で、おでこですよ。わかりました。で、ビューってきました。キャッチ。キャッチ。はい。で、止まってください。わかりました。はい。OK です。いきます。はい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 。で、戻してください。はい。OK。いいです。もう一回いきます。はい。お願いします。OK です、ストップ、はい、で、今ここが戦場じゃないですか、こうやって、はい、わかります？じゃなくこうやったらこっちで不安定になるんですよ、はい、こうやってなのでちょっとこう広げてこう、ずっしり、こっちですね、はい、横にもう少し広げる感じ、そうです、はい、わかりました。やってみてください。はい、じゃあ次は、はい、手なしで、はい、おでこに当ててください。ヘディング的な感じ、そうです。で、このままこれでいいです。わかりました。え、おでこにただ当ててヒャーンとかやんなくていいです。何の意味があるんですか、それ？え、おでこに当てる。はい、何につながるんですか？おでこでパスって言ったじゃないですか、はい、あ、なるほど、ですよ、はい、見ててくださいよ。いきます。はい、あ、おでこじゃない。ダメじゃないですか。じゃあボール拾ってきてください。ここに顔面とかに当たったとしても、はい、死なないので、確かにここに当ててください。お願いします。いけます？いきます。いきますか？次こそおでこに当てます。いきますよ。はい。はい。あ、当てるかも。若干前に来ました。そうです。OK、はい、です。で、はい、このまま、止まっ
で大丈夫です。飛んで大丈夫ですか。はい、ね、できたらトントン、はい、あまりやったら明日痛くなるのでこれ楽にしますからね。ありがとうございます。絶対迎えに来ないでください。はい、大丈夫大丈夫。あの移動してください。移動。あ、分かりました。移動してください。で止まるって感じですね。 OK です。いきますよ。はい、はい、あ、ごめんなさい、ごめんなさい、どんどん後退してる。ちょっと待ってくださいね。あ、何言ってもらっていいですか。一回お願いします。はい、お、これすごい。もう一回お願いします。はい、そんな弱め使いでこうやったらボール見えないんで、あ、もう、あ、投げてます。はい、こっからこれでオーバーするこだわりに迎えに行かない、下に入る弱め使い。わかりました。いきます。はい、はい、あ、OK です。今の一番綺麗です。本当ですか。はい、良かったですよね。上目遣いする前になんかビビって目を閉じちゃいます。でなんかいいです、閉じていいですって。閉じていいですか。閉じない方がいいけど、はい、じゃあラストいきます。はい、お願いします。はい、 OK。 閉じちゃった。そのまま次はボールを手を添えてキャッチしてください、はい、手を添えてキャッチ、おでこで上目遣いで手を添えて。はい、はい、その時しっかり膝は曲げて、そうです、曲げてキャッチ。はい、いきますよ、はい、お願いします。せーの、はい、お、これ難しすぎです。いいです。大丈夫ですか。もう一回いきます。はい、はい、あ、よし、 OK。 おーおーちょっと怖い。行くべきですか。いきますよ、はい、どんどんいきますね。はい、オッケー。次は弾きましょう、とりあえず。はい、わかりました。このままポンって上に弾いてもらっていいですか。あ、そうです。はい、あ、です。オッケーです。いいです、いいです、いいです。もうその感じで、はい、その時に、弾く時に、はい、今、弾いた時に指がこのままなんですね。あ、私のやり方は、はい、ここを飛ばした時に人差し指、基本人差し指伸ばすみたいな、出したい方向に持って向ける、あっちに飛ばすとするじゃないですか、はい、そしたらあっちを指さす。あ、もし上だったら上を指さす、はい、じゃボールを飛ばしたい方向に指を持っていく感じですね。あっちで、こっちだったらもうシューっていく。シュで、ちょっとふわーだったらあっち、ふわーっていうイメージで指を最後までここに持っていきたいんだ私はっていう、ここで行ったらシュ、そうです、あ、そうです、 OK、 OK です。じゃあとりあえずやりましょう。はい、はい、ごめんなさい。そんな感じです。はい、 OK です。 OK、 いいです。全然飛ばなくていいし、こう綺麗にやろうと思わなくていいので、自分が今これだけ意識してるんだっていうのだけ一、はい、つでもいいのでやってみてください。お、これも意識しました。イエーイ。膝さん、お隣でした。え、全然ですよ。本当ですか。全然 OK です。 OK。今前だったので、はい、次は上に自分でどれだけできるか、ヨッシーさんチャレンジしましょう。で、枠の中に、はい、枠の中からはみ出さないで連続5回、はい、できたら、はい、やったやったーですね。しましょう。わかりました。枠はここにしましょう。ここのです、ここの枠ですよ、はい、から連続5回、まあ、今1回目なので。そうです、大丈夫です。全然、はい、終わらないと終わらない、終わらないと終わらないと。そんなシステムなんですか。厳しい。これ多分マジで膝使った方がいい。いや、わかりました。
あ、でも相当難しいかも。あ、すごい。日本に慣れてます。あ、で、慣れてました。ずっと同じとこ上がってますね。こんな感じ。こんな感じ。はい、お願いします。はい、お願いします。ああ、やっぱ声がちょっと後ろ行っちゃう。後ろ行きました。やります。ああ、3回、2回。ああ、アンダーです、それ。はい、一回やってみます。出ていいね。出ます。こっちに来ますね。右が強いのか。あ、でも右が強いのか。ですね。オッケー。あー、いいじゃないですか。楽しまくってましたね。全然。でも最初と多分比べたらすぐに分かると思います。ですか。はい、全然 OK です。ありがとうございます。どうでしたでしょうか皆さん。とりあえずオーバー、イエーイ。オーバー初級編っていうのかな、基本中の基本、はい、まず多分バレエをされている方は皆さん教えてもらっていると思うんですけど、まず三角形を作っておでこ上目遣い、ボールの下に早く入る、でバタつかない、私の感覚だと指をこう行きたい方向に指を刺すっていうイメージかな。こう上だったら上、最後までピシャッてピシャッてしないように最後まで持ってくるのが私は現役中やってました。最初からできる子っていないと思うんですよ。なので最初からできなくって周りはできてて、どうしても比べちゃってできるようになろうと思ってこう持ってしまう癖をつけてしまうのであれば、できなくてもこのずっとやり続けるた方が後々いいのかなって思うんですよね。その時はもしかしたら遠回りかもしれないけど、ある意味それがこう遠回りじゃなくって近道だったりもするかもしれないので、やり続けて、今これもそうですけど YouTube とかたくさんあるじゃないですか、はい、なので代表のオーバーとか綺麗な人のオーバーを見て、自分こういうオーバーしてみたいっていうのをどんどん見て、イメージを膨らましてやり続けてみてもらいたい。できなくてもいいから最初はって思います。以上、今日のオーバー編はここまでです。皆さんチャレンジしてみてください。バイバーイ。イエーイ。